煽り性能が高すぎる。アピールランキング42位マリオ、ウェイアピール。どうやるな、バーストしたなら OK ですじゃないのよ。シンプルなカメラ目線でのドヤ顔が鼻につく。こっちは中指立てたのかい。41位ピチュー、下アピール。しれっとケツを書くな。全部の行動が可愛いと言って許されるわけではない。基本可愛いが、スマブラーにもリオレース同様激輪が存在する。40位ホムラー&光、ウェイアピール。誰だおめえ。おそらく悟空でさえもそうツッコミを入れる。部活の大会で黄色い声援を受けてるやつに対して気に入らねえってなるのと一緒。39位しずえ、横アピール。拍手すな。バーストおめでとうとでも言いたいのだろうか。銀行では満面の笑顔での接客がモットーだろうが、スマブラにおいては歯を見せるな。38位ガオガイエン、下アピール。ゴールパフォーマンスすな。俺を見ろという明らかなナルシストチックなアピール。おそらく燃える投稿に憧れている。燃えるのはベルトだけにしろ。37位ピーチ、横アピール。脳天気に歌うな。誰もピーチの歌を求めていない。求めているのはマリオだけだろう。機嫌がいい時に聞いてもジャイアン並みに耳障りに感じてしまう。36位デイジー、横アピール。パリピ女子の声で勝ち誇るな。シンプルかつ元気な掛け声はピーチとは一味違う。デイジーはテキーラ50杯は軽く飲む、パリピクラブ姫。35位トゥーンリンク、下アピール。お前シャブ打ったか。完全に幻覚が見えている。見えない何かと戦う姿はもはや勇者ではなく注射好き野郎。早急にアメリカのでかい病院へ連れていく必要がある。34位4位下アピール。お前チーカは、あの可愛い見た目だから許されるけど、お前は許されない。いやって言うなら刑法ってさっさと戦うのやめろ。33位クロム、ウェアピール。上から目線やめろ。言われなくても崖外出してちょちょいのちょいで復帰阻止できる。クロムは残念だったなって言って大好きなウェビーだけ振ってるべき。32位竜、横アピール。21歳拳か。まあ拳の強さで言ったら竜より21歳、差しでやったらカイドウ。それがこの世の断りだ。31位フォックス、下アピール。調子に乗んな。人間の言葉使ってるけど一歩間違えたらキツネだろ。そのスカウターで戦闘力でも測るのか。戦闘力は53万ネスじゃねえのよ。30位リドリー、下アピール。見え張ってんじゃない。見苦しいわ。猫背のやつがちゃんと立ったら背がでかいんですよ。じゃないんだよ。一生背中曲げたまま過ごしてろ。29位スティーブ、横アピール。肉食ってんじゃねえ。サシャかお前。モハンならスタミナゲージが上がるが、スマブラは何も関係ない。単なる肉早食いできますよアピにしか見えない。28位アイク、下アピール。ムバッペの真似してんじゃねえ。少ない動きの中に絶妙に神経を逆なでする煽りがちらつく。一瞬だけ覇王色の覇気を出しているが誰も気絶しない。27位レオネッタ、ウェイアピール。ママ出してくんじゃねえ。お前の母ちゃんてべそっていう小学生か。レディだろうがベヨだろうがネッタだろうがスマブラには関係ない。ちなみに虫はレディに優しい。26位キングクルール、下アピール。お相撲さん気取んじゃねえ。でかい腹は一丁前だが幕内にも上がれないウドの大木に違いない。自分のそのお腹パリンさせてからの自由落下運動でバーストしたい。25位ワリュー、横アピール。くっせえケツ向けんじゃねえぜ。ケツ向けられただけでドリアンの100倍の悪臭が半径10キロまで漂う。部屋を越えた日には死人が出る。24位クッパ、下アピール。おっとっとじゃねえぜ。おっとっと好きが許されるのは小学生まで。そこは崖でもないし落ちる要素が一つもない。23位スティーブ、下アピール。どうもどうもじゃねえよ。クソみたいな社交辞令なのか、それともバーストアザスの挨拶とでも言いたいのだろうか。やられてる側は17もいい気持ちはしない。22位デデデ、下アピール。はしゃぐんじゃねえ。常に笑顔なのはいいことだが、その巨体で煽りダンスをされると怒りしか湧いてこない。21位ファルコン、横アピール。テニスか。叫び方はポイントを奪った時のテニスプレイヤーと完全に一致。スマブラだと挑発にしか聞こえない。20位クラウド、上アピール。興味なくしてんじゃねえぜ。学校だったら関心、意欲、態度は最低評価。好きの反対は嫌いではなく無関心。つまり興味ないは相手への最大の侮辱だ。19位カービー、下アピール。完全に煽ってんじゃねえぜ。コピー解除でこのアピール選ぶやつは絶対に煽り中。ガチ対戦中のスマブラーからしたら舐められてるとしか思えない。18位ピット、上アピール。戦闘強アピールしてんじゃねえぜ。モンハンの双剣鬼人化のようなポーズで相手を威嚇している。悟空にも負けず劣らずの闘争心が直に伝わる。17位ブラックピット、上アピール。すかした中二秒ボイス走ってんじゃねえよ。この前面見た俺様の方が強いから相手してやる予感が鼻につくつくボクシ。おそらくスマブラ界随一のメンヘラ。16位マリオ、上アピール。バカ笑いしてんじゃない。ワニワニパニックみたいな音出すな。ワニワニパニックのように歯一本一本押し込んで歯茎に食い込ませやろうかってなる。15位ゼルダ、下アピール。バカにしてんじゃねえ。草原の先にリンクでも見えたのか、それとも浮気相手の魔神様なのか。確かに可愛さもあるがガチ対戦中にやられたら鬱陶したしかない。14位ダックハント、横アピール。ルフィみたいに笑うんじゃない。犬だからって許されるわけではない。令和に鳥類憐れみの令和は存在しない。ワシントン条約があるだけだ。だがお前は保護対象外だ。13位ウルフ、横アピール。いらねえ心配してんじゃねえ。ここは作る時にできる牛乳の膜くらい薄い上辺だけの心配すんな。むしろ心配というより挑発でしかない。人の心配より自分の心配をしろ。12位ケン、横アピール。21歳拳でみたいなポーズするんじゃねえ。拳じゃなくて壊し連打してくるくせに徐々に本気出す悟空とは違ってこっちは最初から本気でやってるわ。
11位ルイージウェアピール。マイフレームうざいポーズすんじゃない。モデル並みに一瞬でポーズを決める。変なポーズとルイージがモデルを気取ってるのが相まって怒りがカレールーのように沸騰する。10位ディディーコング下アピール。完全に人をコケにしたダンスしてんじゃねえぜ。笑顔で頭の上で手を叩くのは北はロシア南はオーストラリアまでの万国共通の煽り。マダガスカル島で一生暮らしてろ。9位ピカチュウ横アピール。黙れ人間の言葉を発していないのに煽り性能はピカチュウだけにピカイチ。最近のオーキド博士の研究結果によるとオーツカーレと言ってるらしい。8位シルク上アピール。うざい言い方すんじゃねえよ。お前のリザルト画面の顎の方が穏やかじゃねえわ。情の違い激しい顎を直してから喋れ。次回シルクシスデュエルスタンバイするぞ。7位バンジョン&カズーイ下アピール。なは主張せんじゃねえよ。なは観光大使にでもなったつもりか。砂糖切りつもりにハブシでも飲んでろ。それか医療の手山の子でも探してろ。6位ケン上アピール。いけるんじゃねえ。ごついおっさんが女子高生みたいなトーンで喜ぶな。武道家は試合が終わるまで気を抜くなって亀仙人に襲われなかったのか。5位ソニック横アピール。すかしてんじゃない。お前が早すぎるんだよ。お前がマイノリティってことに気づけってサイレントマジョリティみんな思ってるわ。その気持ち考えろこのサイコパスが。4位ファルコ上アピール。満点のすかししてんじゃねえ。羽一枚一枚丁寧に下処理して料理にするぞ。唐揚げになるか焼き鳥になるか明日までに考えといてください。ほな3位ネス上アピール。オーケーじゃない。オーケーじゃない状態にしてから少年院にぶち込むぞ。あとPK ファイヤー連発すんな。この間のワールドカップ日本 PK で負けたのに不謹慎だろ。2位テリー上アピール。適当に戦ってんじゃねえ。部活の大会で強豪校が隠した相手に手を抜いて戦ってやる予感が半端ないって。結局全力のやつが一番かっこいい。1位ドンキー下アピール。機嫌にして頂点の青い。おそらくマリファナを決めて最高に入ってやつだ。状態人種性別宗教身長血液型関係なく全ての人類が青いと認識する。他にもランキングに入れなかったアピールをちょっとだけ紹介したいと思います。しゃげみ下アピール。地面打つんじゃない。普通に考えて玉の無駄。 SDGs 考えろ。フォトナの下打ちを連想させることからフォトナやってる人には特に煽り性能が高いらしい。空下アピール。いくよじゃない。何をするための報告なのか謎が謎を呼ぶ近代一少年でも解けないミステリー。トイレに行くことを報告してる説が安い居酒屋のハイボールくらいに濃厚。キャプテンファルコン下アピール。醤油ムース永遠に食ってろ。もはや有名すぎてあまり煽りに感じない。アピールといったらこれを思い浮かべる人も多いのではないか。ところで醤油ムースって何。スネークダンボールかわいい。煽り性能が高すぎるアピールランキング堂々の最下位。むしろ一番ユーモアに溢れたアピール。体育座りで入るところに芸術点が加点される。気をつけてスネーク。なんだあの丸っこいやつのことか。あれはカービィ、星のカービィとも呼ばれている。どこかの惑星からやってきた地球外生命体だ。強靭な胃袋は何でも飲み込み無残に溶かしてしまうそうだ。そして相手の能力を強奪するコピー能力で相手の仲間になりすまして隙をつき捕食するんだ。おまけに自由に飛び回る飛行能力を備え一度付け狙われたら逃げ場がないそうだよ。ああ恐ろしい。うんまあ注意して戦うことにしよう。ゲームセットハービーウィン。